428、前回の追加でプレイしていきましょう。さて、カノン以外は全員続くになったので、カノン編やっていきましょうか。今回はもうあの親子がね、押し入れみたいなとこ、押し入れっていうのかな、物置に入ってたから多分邪魔にならないと思うんだけど、準備はいいですか。カノンは携帯で笹山と連絡を取った。いいぞ。広場の向こう側に笹山の姿が見える。外国人はちょうど二人の中間に立ち、辺りをせわしなく見回していた。おそらくもうすぐ受け渡しが行われるはずだ。カノンがそう思った瞬間だった。キリストみたいな人だな。キリスト、キリストじゃないな。なんか、なんだろう、バンドとかやってそう。外国人のそばにもう一人男が近づいてきた。二言三言言葉を交わした後、アタッシュケースを受け取って去っていく。笹山さん、アタッシュケースの方は任せろ。はい。笹山は身代金を持った男を追って走り出す。カノンも携帯電話を切り、残された外国人の、との、間合いを一気に詰めた。お前は、その顔に見覚えがあった。渋谷を拠点として活動している外国人犯罪グループの一員だった。人質は無事なのか。外国人は不気味に、にやけたまま答えない。答えろ。外国人犯罪グループの一員だったって見てパッて分かんの、すごいな。いくら聞いても黙ったままだった。眉毛つながってんね。カノンは外国人に手錠をかけようと手を伸ばした。笹山に報告しようと携帯電話を取り出した。どっちも逃げられそうだな。手錠かな。カノンは外国人に手錠をかけようと手を伸ばした。手錠、警察官が被疑者を拘束するときなどに使用される道具。日本では制服警官が勤務中に携帯する場合は即じゃないな、変わってん、なんだっけ、別の読み方。ベルトにつけられた手錠入れに収納されている。おー、あれか、そのパチっていう止めのやつ外せばすぐ取れんのか。と外国人が懐からナイフを取り出し、カノンの顔をめがけてまっすぐついてきた。怖っ。かろうじて切っ先をかわしたが、大きくバランスを崩してその前に転倒してしまった。しまった。そう叫んだ時には外国人は走り出していた。急に大型の外車が止まり、外国人の逃げ道を塞いだ。車からサングラスをかけた長身の白人が降りてきた。追い詰められた外国人はナイフを振りかざす。危な。カノンが叫ぶ間もなかった。金属音とともにナイフは宙を舞っていた。おお、すごいな。白人の素早く振り上げた右足がナイフを蹴り上げていたのである。誰だこれ。あっけに取られた外国人の顎に今度は鋭く肘を振り抜く。たったの一撃で外国人は地面に這った。外国人がカノンの方を見て口をパクパクしている。何か言いたそうな感じだ。白人がとどめたばかりに男の顔面を蹴り上げた。グリーンってなんででしょう。死ぬよ。奇妙な声を漏らして外国人は完全に失神した。お前何をするんだ。カノンは思わず声を荒げ白人に歩み寄った。いや、お前助けられたんだよ。犯人を泳がせると命令があったはずだが、スーツの汚れを払いながら白人は流暢な日本語で言った。流暢な日本語。例えば、突然外国人に話しかけなければならない状態に陥ったことはないだろうか。ないな。久々の英語。不安が募る。学校の英語の授業風景を思い出しても、大して役に立つものが出てこない。Do you? 勇気を振り絞って話しかける。その外国人は流暢な日本語で答える。あ、日本語で大丈夫です。俺が言ってた、高校の時の、外国人の先生も言ってたな。商用お願いします、つって。
食堂で言ったら、日本語上手ねって、上手ねって、上手ねって言われた。いいから早く醤油を持ってこいと思ったそうだが。そんなもんだよな。日本ぐらいじゃないの、なんか、お上手ねっていう人。日本人から和の精神を取ったら何が残る？お前、誰だ？米国大使館の保安会員だ。米国大使館。国交ある外国で大使が公務を執行するところを大使館という。国際法で外交特権が保障されていて、敷地内は本国の領域と同一とみなされる。米国大使館の地域保安担当は、アメリカの外交施設や職員の安全保護を職務とし、在日アメリカ市民に治安に関する説明などを行っている。所在地は東京都港区赤坂。へえ、大使館で見たことないな俺。どの国のも。男は身分証明書を差し出した。ジャック・スタンリー。ジャック・スタンリー、肩書きはセキュリティアシスタンスオフィサーとなっている。カノは男が乗ってきた、男が乗ってきた車を見た。ガイって書いて。青地に白抜きのナンバープレート。外務省所轄のブルーナンバーである。しかし、ただの外交官が警察の捜査に介入することなどあるはずがない。カノは携帯電話を内ポケットから取り出した。笹山ちゃん。液晶画面には笹山の名前が表示されている。可能そっちは確保しました。笹山さんは途中で見失っちまった。笹山が悔しそうに言った。それじゃあアタッシュケースは。すまん、でもまだこの辺にいるのは間違いない。もう少し探してみる。笹山はそれだけ言うと電話を切った。お前名前は？ジャックと名乗った男が話しかけてきた。渋谷署の可能だ。あの、しばらく私の指示に従って動いてもらう。どうして？ジャックは携帯電話を取り出すと、誰かと何やら話を始めた。そして、その携帯電話を可能に突き出した。君の上司の許可を得た。え？怪しく思いながら、可能は携帯電話を受け取る。可能です。バカ野郎、お前何考えてんだ。いきなりクゼが怒鳴り声をぶつけてきた。無理もない。命令を無視して突っ走った挙句、アタシケースを見失いさえしたのだ。すいません。すいませんで済むか。首だ。返す言葉もなく、カノは力なく肩を落とした。どんな処分をされたところで文句は言えるわけがない。しかし大事なのは上からの命令よりも人質の安全であるはずだ。いや、その安全が失われるような行動ですよね、結局。見失ってるし。追っかけてることバレてるしな。バレてないわけはないと思うけどな。同じ状況が再び起こったとしてもまた同じ行動をするだろう。そんな自分は刑事に向いていないのかもしれないと可能は思った。と言いたいところだが、お前には今からそこの白人の指示に従ってもらう。白人のって言わないよな。え？話が見えなかった。命令に従わなかったことは事実だ。それに対して責められるのはわかる。しかし、突然やってきた部外者に従えという命令は釈然としない。なんで米国大使館が出てくるんです？質問はなしだ。部をわきまえろ。ちょっと待ってください。わけわかんないですよ。それとクゼは苛立たしげにため息をついた。俺もだよ。その一言を最後に電話は切られた。クゼちゃんのオカマ口調をもう一回聞きたいな。さすがにクゼにも知らされていない事情があるようだ。とすると管理官以上のどこからの指示で動いていることになる。身代金を運ぶ外国人に米国大使館。事件はより一層国際的な色を強めていく。可能は仕方なく携帯電話をジャックに返した。しばらくすると本庁の刑事たちがやってきたので、ジャックは捕まえた犯人を引き渡した。
連れて行かれる犯人の姿を見ながら、ジャックは平然とした様子で言った。あんな末端を追っても意味がないぞ。どういう意味だ？この事件はただの営利誘拐じゃない。だとしても、人質の安全が最優先だ。露骨にムッとした表情をしたが、ジャックはまるで気にしていないようだ。あの捕まえた外国人、奴から何を聞いた？何も聞いていない。本当か？ジャックの目から感情が消えていた。氷のように冷たい視線でカノを見つめている。この目つき、カノは刑事になってから何度か対峙したことがある。米国大使館の職員という目ではない。そうだ、人を何人も殺したことのある人間の目だ。無言の圧力に敬意されそうになりながら、カノは努めて事務的に言葉を返した。何も聞いていない。ただあいつは渋谷を活動場所とする外国人犯罪グループの一員だった。あいつらの たまり場も見当はつく。では、私の車でそこに向かおう。ジャックは無機質な表情のまま言った。カノは額に浮かんでいた汗を拭った。車に乗り込もうとしたとき、クゼから無線が入った。捜査員のみんな聞いてちょうだい。また緊張してんじゃん、クゼちゃん。声がこわばったおねえ言葉になっていた。反射的に緊張が走る。大沢瞳の行方がわからなくなったわ。カノは耳を疑った。瞳は立野が護衛しているはずではなかったのか。立野からも連絡はないの？来ないの？こちらからも連絡が取れない状態よ。そんな、なんで？思わず声が漏れる。もしかしたら事件に巻き込まれたのかもしれない。立野ほどの刑事が捜査中に連絡を欠かすということ、それは何か重大なトラブルが立野自身に起こっているということを意味していた。いや、面白くなってきたな。面白くなってきたっていうか、割と常に面白いよね。タイムアップってなんだ？誰から見ていこう次。これどうしよう。倍の値段で払うとか言ってたからちょっと見ていこうか次ね。はい、ということでご視聴いただきましてありがとうございました。次回玉編からやっていきましょう。